新年明けましておめでとうございます。まず今金スキー少年団の代表の小林さんの方から、挨拶をお願いします。はい、おはようございます。朝早くからピリカスキー場ようこそおいでくださいました。今日は道南の競技やってる姿の子どもたちの、合同練習と強化練習ということで、これから始まるんですけども、紹介を佐々木さんです。ヤクモの神戸さんです。よろしくお願いします。今金の今金少年団の小林です。小林です。よろしくお願いします。すみません、ヤクモの片倉です。よろしくお願いします。今金少年団の鈴木です。よろしくお願いします。広報係長岡さんです。長岡です。よろしくお願いします。後で YouTube とか Facebook かな滑り方で見てもらえれば、みんなの滑り口を通るんで、映ってると思うから参考にしてください。ありがとうございます。よろしくお願いします。広報大変ですね。広報、まあなんとか広報です。
あそこみんな抜かすな。この後入れない。入れない。
「
わ。いいよ。そこで頑張って。
ので今日一日Dコース A コース使ってやったんですけども、それぞれ斜度だとかスピードが違って、それに合わせてちゃんと滑れるようにね、でまだまだなんか乗るっていう部分が弱いみたいなんで、しっかりそこは前さ乗るっていうのをちゃんとやってみてください。で明日は多分ね、一般のお客さんが入るということで D コースはちょっと難しいかな。で朝から A コースで練習入りますんで、はい、その準備でよろしくお願いします。はい、そしたら今日の練習これで終わります。気をつけ、ありがとうございました。お疲れ様でした。どうもありがとうございます。ありがとうございました。